みちゃんです。今日はね、僕の地元ですが、いつも通り浜松駅でね、今日は新幹線の撮影をしてまいります。先日ね、新尾道駅で撮影したね、新幹線のね、動画を、やってみましたがね、新幹線ウォッチの撮影ですね。今回地元でね、浜松で行ってみたいと思います。今日はね、ゴールデンウィーク明けの5月7日、現在時刻は夜の6時ですね。約1時間ほど、この浜松駅で撮影したいと思います。ただいま発車するのはね、下り小玉669号新大阪駅ですね。浜松駅のね、新幹線ホームの特徴といえばね、なんといってもこのカントの効いた急カーブですね。非常に臨場感のある映像が撮影できます。今僕がいるのはね、5番線ホーム上り方面ですね。静岡東京方面行きの、一番東京寄りの、東側ですね。はい、そして向かい側ですね、こちらが6番線の名古屋新大阪方面下り側です。で、今カメラを向けているのがその下り側、名古屋新大阪方面ですね。次に来ます列車はね、18時12分の光号、東京行きの上り列車ですね。この列車がね、18時12分、その後の小玉号が18時23分。今年の春のダイヤ改正以前はね、そこもっとね、間隔が狭かったんですけどね、少し間隔が広げられました。ですのでね、十分にね、その光を撮影した後でもね、この今見えます、ホームのね、反対側、西側にね、移動できる時間もあると思います。従いましてね、次の光号が発車するまではこの位置で撮影したいと思います。
次の停車駅は掛川です。
新横浜、品川に止まります。時刻はね、夜7時になります。約1時間にわたってね、この浜松駅で新幹線を撮影してまいりました。東京とね、大阪の真ん中に位置する浜松市、非常に交通の便はね、関東からも関西からもいい場所にあると思います。皆さんもね、ぜひこの浜松駅立ち寄った際ね、ぜひ撮影してみてください。あと補足ですけどもね、午後の時間帯はね、終始逆行気味になってしまいますのでね、東側、西側、どちらも終始逆行気味になってしまいますので、撮影できる時間帯は午前中がおすすめです。はい、では今回はね、この辺りで動画を締めさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。